っきりヤンキースについて本音を言ってしまい大炎上。現地時間11月4日、日本時間5日、ドジャースのキュレン・ウアン・ジョケリーは米ポッドキャスト番組ベースボールイズントボーイングでヤンキースとのワールドシリーズを振り返り、最初から不釣り合いな対戦だったと言及。プレーオフで8番目、9番目のチームだなどと語り、痛烈なこきおろし発言で波紋を広げている。しかしこれにはヤンキースの首脳陣も黙っていない。今回ケリーからの批判に反応を示したのは、同球団でゼネラルマネージャー兼副社長を務めているブライアン・キャッシュマン氏。ニューヨークの地元局 SNY によれば、現地時間11月5日、日本時間6日に行われた GM 会議でチームを擁護しているという。その中で、まず第一にワールドシリーズでプレーが悪かったのは認めるとしつつ、最も重要な時にベストを尽くせなかったと振り返っているキャッシュマン氏。ワールドチャンプで名誉を独り占めにする彼らだが、フェアな表現だとは思わない。あのシリーズでプレーが悪く、期待に応えられなかったという方がフェアだろうと続けている。さらにキャッシュマン氏は、ジョーの場合、彼が公の場で話す様子から、少し個人的なものがあると感じるとコメント。その上で、世界一に輝くには、本当に優秀でなければならない。我々も優秀なチームだと思うと自信を示し、10月をどう乗り切っていくか、引き続き模索したいと来季以降の戦いへ視線を向けていた。ファンみたいなことを言い出して草。これは炎上しても仕方ない。せっかくのワールドシリーズ優勝に水を差す発言。ヤンキースに爪の甘さがあったことは見ての通り事実だが、レギュラーシーズン東の第1シードで PS でも決勝まで行ったチームを8、9番手と評するのはかなりフェアではない。選手が言うのはちょっと立場わきまえた方が良い。ヤンキースに爪の甘さがあったことは見ての通り事実だが、レギュラーシーズン東の第1シードで PS でも決勝まで行ったチームを8、9番手と評するのはかなりフェアではない。いや、まあ紙一重だったと思うけどね。ベッツやフリーマンといった超一流選手だったらこういうことは言わないだろうし、こういうところでも差が出るんやろな。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。